の上。そんな車両的なものあるかどうか。このまままっすぐ行けば、あっと、おっと、なんかバグってる、パーツがバグってる。よし、わ、まだ来る。と、あ、痛い。しぶといな。よし、あの奥のやつで、そこの人なんか持ってない。この武器もワンマグしかないや。なんだろう、オラーウータンみたいな。なくなった。よし、うん、こっちの弾はまだだ。こっちの弾はまだ大丈夫だ。これ本当にフィルターの交換要求が来ないけど、本当にそんなに急に長持ちになったな。おっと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 、で、おお、襲われそう。いや、どんだけみんな孫で亡くなってるんだ。あ、そん中通ればいいのね。あ、またうねで。わあ、なんか危なそう。え、これいけないな。あ、こっちか。あー、だよね、だよね。急げ急げ急げ。わ、こっちにも。おっとっと、おお、モンスターハンターみたいな。ああ、閉じちゃうの。あ、ちょっと隙間ある。よいしょ。お、生きてる。うん、電波が届いてないんだな。お、メトロ2034置いてあるんだけど、原作だ。お、あ、え、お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 、もう食べる身がなさそうな死体だけど、全部切っちゃうか。え、待って、これよく見たら写真ついてる、写真ついてる。え、めっちゃむごいことしちゃった。でももう2本切っちゃったから、3本も2本も変わんないでしょ。はい、え、食べるだけ。なんだ、食べるだけ。本当に
これは？お。あ、なるほど。なるほど。そういう。でも今の倒すの失敗したね。で、魚。これ開けて、これは？あ、物資。あ、これで通れるようになりましたと。あれ、でもここに扉が、これで開けれる？あ、開いた。で、どこだっけ？あ、めっちゃ隙間が空いてるように見えて、全然そんなことなかった。あ、あるわ、そこに。あ、これで。たださ、さっきのあのでかいやつ倒すの失敗してるよね、きっと。あれ、なんか倒すとか倒さないとかでなんか分岐があったら悲しいんだけど。よし、これで、これを向こうに運べばいいんだ。そう、このもらったバッテリーつけて、おう、バツで座席を反対に向ける。おうおうおお回る。よし、これで全速前進で、なんか来るんでしょ。分かってるよ、絶対なんか来る。おお、大丈夫だ。生きてますよ。カルトと戦闘できると思ってたんだけど。おう、あ、アノマリ？あ、アノマリ。あ、アノマリ。え？あ、イベントじゃなかった。アノマリをどうする。結構この辺うろちょろされちゃうから危険なんだよな。というか、これもしかして、あ、進行方向変えれるな。変えれるっていうか、左行ったら何もねえしな。あ、ちょっと、あ、アノマリが近づいてきた。ちょ。セーブして。あ、向こう行ったか。アノマリって撃ってどうにかなったりしたっけ？ならんよな。しかもあれ、あんまり近づいてなくても普通に食らうからな。なんか対策方法ないのかな？この辺隠れ家もないし。ああ、こっち来ちゃった。え、こっち来る？
おお、戻ってった。よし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 。途中でゴロつきいたりすんのかな。うん、こっから先はアタック？よし。あら。よし。まだいける。てか、ここの人たちは前に戦ってもう全滅させてるから。うん、大丈夫だ。あ、ここはさすがに、だよな。ちょっとこの辺で。あ、違う。ここそういえばこのリフトがあるんだけど、あれを下げりゃいいのかな。ちょっと上行くか。これだ。これで開けれるか。よし。ああ、いたね。よし。ようやく。周りの連結。連結完了。で、今度は左に行けばいいが。おお、勝手に曲がってくれた。道中は大丈夫かな、これ。多分大丈夫なはず。変なゴロつきはいなかったはず。あ、しばらく、あ。アノマリー大丈夫かな。よし。あ、ちょっ。痛い。一発なら大丈夫。これはちょっともうね、時間帯の問題だな。アノマリーは知らない。そう、ここにいたゴルツキたちももう倒してあるし。うん、なんか先に倒していくの意味ないかと思ったけど、こういう時のために役に立った。随分いろいろ飾ってあるな、これ。もうちょいだ。またアノマリ？ちょっと待ってよ。大丈夫かな？ちょっとセーブ。大丈夫だね。あ、ともあれ、当初の目的は、これで完了。これで次のエリアに、行ける感じか。もうね、冬景色もちょっと飽きてきたから、別のステージに行きたい。
到着。あ、めっちゃ喜んでる。よし。アルチャム、ちょっと来い。話したいことがある。はいはい。もうね、身はボロボロだけど。戻ったか。よくやった。感謝する。計画はこうだ。お前の部隊はタグボートを奪い、そしたらお前とデューク、クレストで橋まで運んでくれ。クレストが注意を引いている隙に、お前とデュークは最上階にある制御室に忍び込み、橋を下げる。合図があったら俺たちはゲートを突破し、お前らを回収し、あとは神に祈るばかりだ。お前とデュークのことは直接援護できない。だがデータによれば、敵の主要部隊はゲートの護衛だ。それともう一点、アルチョム、デュークのことを頼んだぞ。あいつは優秀な偵察兵だが、余計なリスクを負う傾向がある。確かに彼はまだ若い。あの調子ではいつか痛い目を見る。だからあいつを先導し、静かに速やかにことを進めるんだ。お前が彼の手本になるんだ。忘れるな、お前はタンクじゃない、特殊部隊だ。頼むぞ、アルチョム。はい。死亡フラグを立てられたな。そうそう、これであの橋を突破しないといけないんだけど、あ、ここじゃアイテム触れられないのか。一回行ってるか。あそこは、上の方でね、すごい火力を持って陣取ってるから、そこをなんとか突破しないといけないんだ。で、よし、彼らを包囲して攻撃して、もう隙をついても橋を渡るって感じだ。何としても橋を渡る。よし、べっぴんさんじゃないか。よし、じゃあ次回橋へ突撃しよう。じゃあ今回こんなところで。はい、ご視聴ありがとうございます。配置に着いた。指示を待ってるわ。はい、はい、ご視聴ありがとうございました。